海上保安庁巡視船越後が、柏崎市沖の浅瀬で、座礁という事案が発生。今回は、相次ぐ座礁を詳しく見ていきますね。護衛艦や巡視船相次ぐ座礁。日本の安全を守る国家機関に、何が起きているのでしょうか。考察していきますね。海上自衛隊の汎用護衛艦の稲妻が山口県沖の瀬戸内海で座礁事故を起こしてから8日後の2023年1月18日、今度が海上保安庁の大型の巡視船越後が座礁事故に見舞われ、同様に自力での航行が不可能となった。今回の海上保安庁の巡視船越後の座礁事故が発生した海域は、新潟県の柏崎市の沖合であり、1月18日の早朝に、椎谷鼻灯台の北西方面へ、約1万1000メートルほど離れた海上で、浅瀬に乗り上げて、身動きができなくなったとされている。海上自衛隊の護衛艦、稲妻と、今回の海上保安庁の巡視船、越後の座礁事故では、前者が、現場海域は、快晴で波も穏やかだったことと比して、後者は雨模様で、風速も11メートルと少し悪天候だった点は異なる。巡視船越後は、満載排水量では4000トンを超える大型巡視船ではあるが、この風の影響を受けて、今回の浅瀬への座礁事故を起こしてしまった可能性もあるのではないかと、現時点では考えられている状況だ。今回の座礁事故を引き起こした巡視船、越後は、海上保安庁の中で、新潟県新潟市に本部を構える第9管区海所保安本部に所属する艦艇であり、通常のパトロール活動中に消灯した灯台への対処を行う過程にあったという。座礁した巡視船、越後からは、付近の海面への油の流出も確認されており、艦艇自体が、このまま海に没するような損傷ではない模様だが、詳細な損傷の具合に関しては、ダイバーらの目視で確認する予定とみられる。幸いなことに、巡視船、越後の43名とさせる乗組員には、軽微なものまで含めても、負傷者は発生していない模様だが、船体には浸水が生じており、他の3隻の巡視船や、回転翼機2機が、救助のために、現場海域に出されている。海上保安庁のトップの石井長官は、同日に行われた定例の記者会見の場で、今回の巡視船越後の座礁事故に関して、海上警備を担う立場の組織の艦艇が、それを引き起こしてしまったことにつき、深く陳謝の意を表した。今回の座礁事故の起きた海域を漁場としている、新潟県の柏崎市の漁業関係者らは、近隣には柏崎原子力発電所があるため、海上保安庁の巡視船の航行が多いが、海底には岩場の浅瀬が多い場所とも指摘している。海上自衛隊の艦艇の事故の数に比べれば、海上保安庁のそれは、印象としては少ない感覚もなくはないが、近年でも、2021年に、北海道沖で大型巡視船の座礁、2009年に石川県沖で巡視船が座礁した例などが発生している。海上自衛隊の艦艇の場合、日本の防衛を担う特別な存在であるだけに、人為的なミスの事故については国民の不安感を助長するが、海上保安庁の艦艇も通常ならば救助する側という立場からすれば、多少の批判は免れまい。さて、今回、不名誉な座礁事故を引き起こしてしまった巡視船、越後だが、大型巡視船である、津軽型の7番艦として建造された艦艇で、1990年2月の就役以来、ずっと継続して、新潟の第9管区海所保安本部で、任務に当たってきた。巡視船、越後は、総トン数で3133トン以上、満載排水量で4037トン、
全長で 105.4 メートル、全幅で 14.6 メートル、深さ 8.0 メートルの艦隊を持ち、同型艦の津軽型巡視船は、総数で9隻が建造されている。その中の1隻である、巡視船、越後は、機関部には、ディーゼルエンジンを2機搭載し、最大出力は、16000馬力を発生、最大速力は23ノット、航続距離はおよそ11000キロメートルで、回転翼機1機を搭載可能である。乗組員の定数は69名というのが、巡視船、越後の仕様であるが、今回事故当時、乗組員数が43名と発表されたことから推測するに、予算上や人員確保の面で、何らかの都合があり、使用よりも少ない要員数で運航されていたのだろう。こうした大型の越後を含む津軽型巡視船が9隻建造された理由は、1977年の領海法並びに、漁業水域に関する暫定措置法への対処を行う必要が生じたためであり、こうした海洋法規の見直しによって、カバーすべき海洋の範囲が急拡大したことによる。これらによって、領海の定義が沿岸より12海里に拡張されたことで、四方を海で囲まれた日本の領海は、およそ4倍もの面積へと拡大。また、漁業水域に至ってはなんと約50倍という急拡大を見せ、巡視船には長距離航行能力が求められた。ただし、単純に巡視船の航続距離を伸ばそうとした場合、艦隊の大型化だけを行えば、速度が低下することは避けられず、速度を向上させようと、強力な機関部を採用すれば、燃費は、悪化し搭載する燃料そのものを増加させる必要が生じる。こうした大型艦のジレンマは、もとより、当時の大型巡視船では、最高速度は、20ノットほどとも込まれていたこともあり、その速度では、緊急を要する、出動と移動を考慮した場合、現場への到着が、著しく遅れるのではないかと危惧された。そこで巡視船単体ではなく、回転翼機を搭載して、上空から任務を担う方式が検討され、キレであれば、巡航速度は、巡視船の倍以上、捜索範囲も、10倍に相当する効率を得られるという、試算がなされ、回転翼機の搭載を行える、巡視船が寄給された。そこで生み出されたのが、1978年に、収益を果たした巡視船、宗谷であり、海上保安庁として、初の回転翼機搭載型の巡視船として建造された大型艦となり、後の津軽型につながるコンセプトを形にした艦艇となった。巡視船、宗谷は、総トン数が3139トン、満載排水量が4089トン、全長が 98.60 メートル、全幅が 15.60 メートル、深さが 8.00 メートルの艦隊を持ち、ディーゼルエンジン2機で、最大出力は16000馬力、最大速力は21ノット、航続距離はおよそ5700キロメートルとされる。この巡視船、宗谷は、2023年で、収益より45年という期間を迎えたが、現在の海上保安庁の中では、唯一の砕氷機能を有する艦艇として、未だ現役を続けており、また、2011年の東日本大震災時には、一時的に、釜石海上保安部の現地対策本部としても活用された。こうした、宗谷の運用実績をもとに企画されたのが、越後を含む津軽型巡視船であり、実に、1979年から2001年までの23年間をかけて9隻が建造されることとなり、おおむね建造から30年を経過したものから順に近代化改修が実施されている。津軽型巡視船で興味深い点は、
収益時の配属先から配置換えが行われる際に、多数の艦艇が艦名をも改めているケースが多いことで、2番艦、大隅波佐、相模へ、3番艦、浦賀、は、隼人、うるまへ、5番艦、筑前は、沖縄に変更されている。これは、津軽型巡視船の艦名が、配備先の地域の名称が付けられているためであると、想像できるが、海上自衛隊の艦艇等を考えても、艦名と配属先が同じである必要性は、薄いようにも思え、その真意は測りかねる。いずれにせよ、津軽型巡視船の近代化改修では、主として、3つの要素を強化して、巡視船としての延命を図っており、それは、指揮、統制における能力の強化、回転翼機運用の能力の強化、電気、電力関連の能力の強化となっている。指揮、統制における能力の強化では、総監と司令用の区画をまとめて、さらに、赤外線や遠隔監視、回転翼機からの転送などの画像情報の処理が強化され、夜間を含む総合的な情報収集と監視能力を向上させている。回転翼機運用の能力の強化では、艦艇に搭載する回転翼機に対し、その格納庫への出入口より容易に行うため、専用のレールを飛行甲板の後部まで装備し、その移動を1台のウィンチで可能にする改良がなされている。電気、電力関連の能力の強化では、昨今の装備品への電子機器の増加と、それに伴う電力需要増に対応し、主たる発電装置や配電盤自体を新たなものに入れ替えており、かつ、艦内の照明にも、長寿命の LED が導入されている。